いこれリオナの主食。はい、リオナの主食です。この間見返したら週3ぐらいで食べよったんだけど、すき家さんのすき焼き丼、これマジで美味しい。もうリオナの主食、マジで主食で、このね1個のっちゅうお豆腐がたまらんがよね。このお豆腐にすごい救われてる。あ、嬉しい。お豆腐、ありがとうお豆腐ってなりますね。これほんまにおすすめ焼き、みんな食べてほしい。そう、野菜もあるし、お肉も食べれるし、豆腐もあるし、最高。大好きです。